おはようございます、ちゃんくん。はい。ちゃんくん、おはよう。ちゃんもまだ寝てますね。ちゃん、おはよう。まあ、8時過ぎたよ。ちゃんくんには新しい薬を今日、朝、あげなきゃいけないので、これから、お薬の時間だよ。そして今日はお留守番なんです。ジャン君大丈夫でしょうか？お留守番、YouTube の動画を流しっぱなしで行くので頑張ってね。ずっと声がするタイプのやつ、そういえば生配信のアーカイブがいいんじゃないかなということになってですね、パパとママの声がずっと流れるようにしておきますから。ただ最初の時にジャン君の動画を流した時にですね、たまたまジャン君がニャーニャーって言い出した時に、YouTube の動画の黒犬パパがジャン君って呼んだのね。そしたら黙ったんだよね、君ね。泣き止んだんだ。生配信ではジャン君って呼ぶことがあんまりないので、コメントを読み上げたりね、歌を歌っちゃったりしてるのもあるんだけど、歌はちょっと、いろんな問題があって、オフルで最後にはね、あ、聞いてて、その時はいいか、その時はジャン君は聞いててもいいんだけど、あんまり歌を聞いても寝ちゃうだけでね。寝てくれたらいいのか、ジャン君。ゆっくり寝て待っててくれるとありがたいです。はい、いい子だね、ジャン君。いい子ね、かわいいね、ジャン君ね。ジャン君くるくる行ってやります。ジャン君、ジャン君、映ってないか、映ってなさそうか、手で押さえられないんだよね。パパの右手はジャン君の下に入っています。これでいいぞ。量がちょっと増えたので、おとなしくしててくれるかちょっとだけ心配です。
そろそろかな。決めたくなくなったかな。じゃあちょっとしたら決める。あっ、どうしちゃう。うん。あ、床で一緒に行きますよ。あ、取れた。はい。ちょっと足しちゃった。はい。薬飲まされた。なんか変に優しいなと思ったでしょ。3度目の薬で効くといいね。はい、さてこれからあと1時間もしたらですね出かけるので準備を始めています。ジャン君を収録するためにこれがね、多分普通に録画しちゃうと1時間でバッテリーが終わってしまうので、タイムラプスみたいなやつにして、撮ろうと思っています。その要するにテレビで流すんではなくてですね、YouTube をこのモバイルさんで、流そうということですが、ちょっとボリュームのね、限界がありますので Bluetooth でできたこれスピーカーなんだけど振動で鳴らすタイプですね。これをちょっとあとはね、こういうのもバッテリーがすぐ切れるのでここに線をつないだ状態でやるしかないなと思っています。だって、ね、検索した方が早いか。これの中のどれだろう。これそうなんだけど順番に言ってくれるかな。あ、違うのが並んでるな。戻る。戻るってどうやるんだ。配信の再生リスト、あれ作ったんだけどな、出てこないな。アップロード動画、再過去のライブ配信、あ、これでいいのかな。あれ、また違うのが呼び出されてる。おかしいなぁ。これを順番に見るはできないのかい？アップロードされた動画、あ、違う。そうではなくて。他の人の動画が流れても、ジャン君にとってはあれだもん。どうすればいいんだ？動画。これ再生リスト、あ、これだ。そういうことだ。生配信、これで
ああ、ちゃんとなってます。はい、これを そうそしてこれをね、電源を入れて、パワーオン。はい、この人を呼び出して Bluetooth で、これかコネクテッド。はい、コネクテッドね。で、これを、はい、これでいいのね。で、これをプレイにして、プレイにして音量は、なかった。なかなか思うようにいかない。あ、言ってた。落としてる。ボリューム、サウンド。あ、これか。あ、違う。そうじゃなくてサウンドですよ。サウンドボタンで変更。着信音と、だったらね、着信音ではなくて、通常のボリュームは一般？違うね。音が、これか。で、これをプレイにすると、うん、あ、鳴ってんのかこれ。でですね、これが、このスピーカーっていうのが振動で鳴らすタイプで、普通だったらこんな音量なんで、こんな感じです。この機能この振動を、音としてちょっと増幅してくれる感じですね。これね、これは多分杉の木なんですよ。柔らかい木なのね。これテーブルの上に置くと音質変わるの分かるかな。こっちの方が硬い音で、小さいか。音色は柔らかくていいんだけど、あ、ここいいかもね。あ、落とした。あ、失敗。よいしょ。あ、折れた。あ、やべえ。ああ、壊した。ああ、やばい。あらら、ここを壊しちゃいました。ああ、出るわけがないもんね。あらららららら。しまった。こんな短いのだったからやっちゃったよ。ああ、音はしてんだけど、これで、ああ、じゃあね、あ、そうか、こっちが壊れたんだもんね。これ二度と充電できないじゃん。ああ、じゃあ、困ったぞ。今日の状態は、
じゃあ、ショックが大きくてちょっと止めます。さて、ちょっと自分で直せるかどうかが心配。まあ無理かもしれないな、あのタイプのやつはね。で、これ急遽、母にあげたやつなんですが、あげたわけではなかったっけ、お風呂用として使っているスピーカー、これに切り替えます。よいしょ。なんかショックでどうしよう。よいしょ。やっぱ慌てるとこういうことになるね。でこれもまあまあ持つはずなんですけど、時間ね、一応まあいいや、とりあえず電源を入れて、呼び出せ呼び出せ呼び出せ、このキーを置いてみたらいい音色になったとか、ちょっと浮かれてました、このスピーカーにして、これももう位置をあんまりずらすと根っこが、このケーブルってなんでこんなに短いのかな、みんな。まあいいや、文句は言ってもしょうがない。なんだっけ、これで YouTube をプレイ。なっていないね。あれ、動いてもないね。本当は近いところに置いておきたいけど、また線を引っ張っていきますかな、明日に。よいしょ。朝一番から悲しい出来事でしたが、この状態で、ちょっと起きて、明日マニアニアスタートいたします。タイトルちょっとびっくりするかと思いますが、今日はちょっとバタバタしておりました。今ちょっと画面上にもジャン君映ってるから大丈夫そうでしょ。小さい窓開け、自民と財務省消えてなくなる。大王製紙元会長の井川元隆氏がツイッターでこのように述べました。井川氏は、日本政府というのは年寄りに補助金をばらまき、ね、若者に奨学金という利子付き借金を、でこれだと小さい、こちらの急に大きい音すると怖いよね。ジャン君、ポンちゃん思い出の動画の方は、あ、さっきまで覚えてたのに、話しとくか、友人のですね、子供服のピーチベビーというお店があるんですね。今はもうやめてしょ。まあこれはどこでやってもいいのか、寝かしといたっていうのはね、という感じです。すごいいいアイデアと思って今日はウキウキして準備してたのに壊しちゃいました。さあ治るかどうかね。どっかで外せるの、下を抜けるのかな。まあ考えます。じゃあこれで OK と、一旦これを止めとこう。はい、ジェン君。はい、もう出かける8分前です。他の準備は大体終わってもうバタバタしておりますが、スピーカー1個壊し、スタートを切ります。でもうこれを流し始めますよと。どうやったらなるのかというと、まず一つはストレスがあるんです。
音量もこのスピーカーを使ったのでかなり大きめの音が取れるようにはなりました。さあじゃあ行ってくるよ。まあ、どんどん消費をしてしまいまくる。帰ってきました。これをちょっと止めます。そのはい、どんな感じだった？逃げてるね。ジャン君、ジャン君、逆に怖かった？どう？録画したビデオが、タイムラプスにしてるので音声入ってないんだよね。どんな移動の仕方をしてたかだけ後でチェックしますね。ジャン君よろしく。